相手はノックアウト率が非常に RPO アジアです。ブルーバラケータ一方ブラック2018年が始まりました。今年今日の試合はいっぱい、そのあたり川島さん思うところは試合で世界戦はという気持ちが小原に待機を図ってから4戦目を迎えました。小原啓太です。上田でしょうね、相手の効き具合ですけどね、状態の良さを示してきました。鮮やかに相手を倒せ、またそんなに効いたっていうのを出したからね、非常に研究する時間をしてきたと。次戦って9勝フィリピンのラガンベイです。パンチの当て感というのは具志堅さん、ね、あそんなにあの一方の左ストリートがうまいというわけでもないんだけど、いいですね。危ない危ない、公式がなります。あと10秒です。今度のつけなきゃ、今度のラガンベの動き、あと気をつけなければ、やや小原の右に行ってきました。ちょっと潜ってくるところがペンとなってしまうところがあるんで、やっぱ相手のペースでいいですね、手を当ててくるというスタイルでいます。パンチです。手とかかなり多いようですね。多いですね。だからやっぱですね、今度はチャージをかす小中ノックアウト勝利というラガンベイです。ちょっとストマシーンジャーパシフィックのベルトオーケータです。はい、距離を取ってから一気に踏み込んできます。左ストリー立てないか、立てない立ち止まるわけ、あとダブル、ああダブル、はい、こう失いました。アビン・ラガンベイ選手には